これが4パックありがとうございます。はい。バイトです。面白いこと言うな。おしゃべー。ありがとうございます。はい。まだあるよ。まだある。まだある。もうわからんわからん。もうわからんまず。300円で、あ、置いてもらっていいですよ。はい。300円です。お箸は何点お願いしますか？2本、はい。ありがとうございます。キャベツパイいかがですか？では1杯150円です。
いかがでしょうか。豚とキャベツの鉄板焼き、どうぞ。2つ300円です。お箸もおいしい。2本、はい。一緒にオニオンスープ10円ですけど、いかがですか。はい。はい。一緒にオニオンスープ10円ですけど、いかがですか。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。パック300円、パック500円です。りんちゃん、とりあえずこっち見よう。あんた牛タンだけで終わり。一応俺はお箸は何個つけます？4つ。はい、すみません、お待たせしました。ありがとうございます。1つで。お箸は何個つけます？1つで。はい、300円です。全然分かったね。もうちょいやったね。あっちへ。はい、700円のお返しと。はい、はい、お待たせしました。ありがとうございます。ありがとうございます。500円です。ありがとうございます。ありがとうございます。お箸何個つけますか？はい、500円です。いや、怒られる。はい、はい、ちょうどですね。マジで俺はトマトショットに。ありがとうございます。いかがですか？いらっしゃいませ。オニオンスープ10円です。いかがですか？じゃあねいらっしゃいませ。いらっしゃいませ。鉄板焼きいかがですか？1つ300円です。ありがとうございます。はい。